しまーす。お願いします。今回、豚丼をご用意させていただきました、はい、まずはさっぱりな塩だれで、はい、お肉2種類ございます。バラ肉とロースのお肉2つ種類からお選びいただければ、はい、よろしければレモンを絞っていただいても。じゃあいただきます、はい、お願いします。これがロースですね。はい、こちらがロース。トッピングでごまとか、まあ、ネギとかご用意はしてみました。はい、大丈夫です。はい。今のところどちらが？バラですかね。はい。ありがとうございます。豚キムチですね。シンプルに豚キムチということで。こちらもですか？ロース。こちらもロースと。そうです。はい。こっちがロースですかね。そっちがバラですね。こっちがロース。はい。種類これでいただきまして、豚バラの、はい、バラの塩だれ、塩だれでさっぱりした、はい、ものが一番おすすめです。上にあの水菜がトッピングされてるんですが、他特にトッピングは大丈夫そうですか？そうですね、シンプルで、シンプルで、はい、はい、こちらは一応完成版になるんですが、いかがでしょう？鶏にごま振ったら変ですか？いや、そんなことないと思います。ちょっと振ってみます。こんな感じで、はい、ありがとうございます。ごまフルバージョンで、はい、ごまフルバージョン。堂林翔太選手プロデュースメニュー、がっつりだけどさっぱり、翔太のネギ塩豚丼。トッピングはあえて入れずにシンプルに、暑い夏でもがっつり食べられるさっぱりネギ塩だれがポイントです。豚、そうですね、焼肉でも巻いて食べます。あの葉っぱにサンチュ、あんまりごちゃごちゃしたのがあんまり好きじゃないんで、はい、シンプルに食べれた方が、まあ、夏っていうのもあるんで、まあ、どんぶり頼んでくれるかなっていうのをまず思って、夏だったらちょっとなんかさっぱりした方が食べてくれやすいかなと思って、いっぱい食べてください。お願いします。がっつりだけどさっぱり、翔太のネギ塩豚丼は8月26日からマツダスタジアム飲食売店ホイコートナインで販売開始です。